ばいのかしら。大丈夫か、この台風は。やばいやばい。今から出勤ですよ、俺は。もうセブンもローソンもみんな休みなのに。車が横揺れします。台風10号です。今日仕事なんですよね。台風10号、今来ちゃうんですけどね。今ちょうど台風の目あたりじゃないですかね。今が出勤です。やばいぜ、ほんまこれ。恐ろしいでよ。さすがに車が1台も走ってません。雨上がりの空を見ていた。通り過ぎてゆく人の中で悲しみは絶えないから小さな幸せに気づかないんだろう。時を越えて君を愛せるか。本当に君を守れるか。空を見て考えてた。君のために今何ができるか。わやち台風わやじゃこれ今ね。The stars have come in close just to see you, I suppose, and they're a gleaming. You must be dreaming, and the sun has said goodbye with a twinkle in his eye.
He's let the ocean with sweet emotion. We go dancing in the rain, riding on the midnight train, away so slowly. And the moon is looking down on the sleepy side of town, and he's so low. 台風の昼休みです。昼休憩、今昼休憩はね、ハンバーグ弁当です。食べかけてごめんなさい。ボリュームたっぷりのハンバーグ弁当、これで398円、ボリュームたっぷりです。丸木空港通り店。はい、昼から頑張ります。ご飯食べたら頑張ります。今日はね、お客さんあんまり来んよ。さすがにこの天気やけん。帰ったので、帰りに丸木西京店によって帰ってます。僕らのと同じ系列のお店です。はい、今日ちょっと少なめですね。ここすごい売れる店なんですけどね。はい、それでは帰ります。家が無事でよかったね。家が無事でよかった。台風の被害がなくて、それが一番。メダカたちもちゃんと。よし。メダカの餌くれしてきた。いろいろメダカ。餌やった。ステーキ焼いてます。サーロインステーキですよ。うまそう。絶対うまいやつやこれ。すごい色だね。これ焼きすぎちゃいけんって言ったけど、もうね、中が赤いぐらいで食べる。美味しいよこれ。絶対うまいやつ。国産牛のサーロインステーキです。もうやね。香料的にもあるね。サービスしてもらってる。大きい声で言えんけど。はい、どうですか、お母さん。すごい美味しい。美味しいね。ちょっと食レポしてや。食レポ。はい、ということです。言葉にならないほど美味しいということで。美味しいです、美味しいですね。柔らかいね。美味しいね。美味しい。焼きすぎちゃダメですね。